どうも、ヒデジュウです。お疲れ様です。さて、今回はガオガイガーを、違います。これじゃありません。こっちです。こっちを作っていきます。みんな大好き、青島ガオガイガーです。以前動画で紹介させていただきましたけれども、あれとは別にもう一個買ってしまいました。というのもですね、以前紹介したキットは長年いろいろ改造しようと頑張ってきた結果、修復が不可能になった部品がありまして、部品取りにするということで、とりあえずもう一個購入した次第です。それからですね、今回もう一個買ったには理由がありまして、キット付属のこちらの変な形をしたポリキャップ、変な形であと散々罵したこちらのポリキャップをですね、大量に使っていきます。今回使ったその数なんと全部で9個。これ何がすごいかっていうと、内径 6mm という今時珍しいサイズのポリキャップなんですよ。外径は 9mm ですね。で、なんと全長が 19mm。こんなに大きいサイズのポリキャップ今なかなかありません。今回はこちらをフル活用していきます。ちなみに先日作ったグルンガストのランナーがぴったり 6mm なんで、こちらを再利用していきたいと思います。いい感じですね。まさかここで使い道があるとは。この変な形のポリキャップですけど、この変な形のままでは当然使用しません。まずどう考えても不要なこちらのピンを切り飛ばしまして、ピンを切り飛ばした部分に穴を開けていきます。この穴を最終的には 5mm まで広げます。表からドリルを入れて裏側まで全部貫通をさせます。位置がずれやすいのでちょっと注意です。はい、こんな感じ。開けた穴を徐々に拡大していきまして、最終的にはステップドリルで 5mm まで拡大します。よいしょ、これでいいですね。で、こうすることで何ができるかというと、こちらの 5mm パイプをですね突っ込む。これが今考えうる限りでは保持力最強のポリキャップだと思います。これを足首と膝と股関節合わせて9個使っていきます。ちなみにキット1個にこの部品4つしか入ってないんで、3つキットを買う必要があるんですけれども、私の場合は昔々買ったスターガオガイガー、今回買ったガオガイガーとスカイネットのシンゲッター2、これで3つ揃えました。なんかの罰ゲームみたいなラインナップだな。それでは青島ガオガイが作っていきたいと思いますけれども、今回は一つ自分の中でルールを設定しました。ノーガンプラです。ガンプラは一切使用しません。このキットをいじるときってマスターグレードクラスのガンプラから関節を移植するっていうのが一般的だと思いますけれども、今ガンプラ買えませんしね。私の手元にもマスターグレードのアメイジングレッドウォリアーしかありません。もったいなくて使えねえ。ということで、市販のポリキャップやら関節技を中心に関節周りを作り変えていきたいと思います。それでは作っていきましょう。クララが立った。いや、クララではありません。青島ガオガイガーです。関節周りをいじり倒すことで、なんとかこの状態まで持っていくことができました。関節ガッチガチやぞ。ガッチガチやぞ。ちなみに関節をいじり倒すのに合わせてプロポーションも少しいじっていますが、造形に関しては何も手を出していません。関節をガチガチにしたことでステルス顔2でも問題なく自立することができますし、フル装備でも自立可能です。ただフル装備にしてしまうと動かして遊ぶ時にあまりにも邪魔なので、今回は通常のガオガイガーとして組んでいこうと思います。そう、稼働。20年以上の私のこのキットに対する思いはね、ただ自立すればいいってもんじゃないんだ。稼働も両立させてこそその思いが果たされる。ということで、稼働の方にもある程度力を注いで作った結果、こうなりました。ヘル&ヘブンがめちゃかっこよく決まる。今回はゴルディオンハンマーも合わせて作りましたので、こんなこともできます。光になれの再現ですね。
ついでといってはあれですが、ガオガイガー本体とマーグハンドどちらもスタンド対応することでこのようなポージングが可能となりました。さて、自立だ稼働だと騒いでおりますが、このキットを作ったことない人には全くもって内容が伝わらないと思いますので、まずはこちらをご覧ください。エントリーグレードのガンダムさんの重量 31g、 こちらを頭の片隅に置いてください。次に青島ガオガイガー本体ですが、その重量なんと 158g、 エントリーグレードガンダムの実に5倍です。すでにこの時点で関節周りへの負荷がなかなか大きいものだということが分かっていただけるかと思います。さらに続いて、背中に背負ってるステルスガオ、こいつ単品だけで 51g もあります。エントリーグレードガンダムよりも重いです。ここからさらにステルスガオ2になると、はい、なんと 142g。元のステルスガオから3倍近い重量になって、ついにガオガイガー本体と 10g 程度しか差がなくなってしまいます。キットそのものの大きさもありますけれども、これだけの重量物にもかかわらず、使われているポリキャップはハイグレードユニバーサルセンチュリーと同じ程度のポリキャップがメインで使われているのがこのキットです。詳しくは以前に私が投稿した動画をご覧ください。と、まあそんなこんなで普通に作るとほぼほぼ自立しないということです。こんな重たいもん背中に背負ってて立てるわけがない。今回しっかり自立用に作ることができてね、私は今猛烈に感動しています。もうこの関節ができた時点でほぼほぼ燃え尽きております。改造箇所の紹介に移っていきます。上から攻めていきますかね。まず頭部と首の接続は関節技に変更してあります。今回全身にわたって関節技を使用しております。ホビーベース様々ですね。頭の後ろの尻尾も関節技での接続に変えてあります。それから顔面の接続なんですけれども、元のポリキャップを使わなくなったので接続方法を変えざるを得なかったです。こんな感じに改造してあります。プラバン工作がメインですね。で、顔面をそのままくっつけるんじゃなくて、プラバン貼って少し傾斜をつけることで顔面に少し角度がつくように変更しました。これでちょっとだけ睨みが効いた感じになります。次に胴体を見ていきましょう。ギャレオンですが基本的にはいじっていません。胴体との接続を関節技に変えたのみです。元のポリキャップだとねちょっと緩すぎる感じがしたんで変えました。それから首は一旦切り飛ばして二重関節に変えてあります。これで前後にいっぱい動くようになりました。から胴体の中ですけれどもこんな感じになっております。関節技をメインでいろんなところを改造しました。肩のスイング機構は活かしてあります。この肩の黒い部品は内側ギリギリまで追い込んであります。それからお腹と胸の接続は関節技を2個使っています。ここは関節技1個だと重量に負けてしまうだろうとの判断です。それから腰とお腹の接続は 5mm のポリキャップに変更してあります。ここ元は 3mm なんですけれども 3mm だとちょっと心もたなかったので 5mm にしました。ここは後で接着します。まあこんな感じですね。胴体はステルスガオーとの接続に関しては特に何もいじってません。ステルスガオをもっと前に持っていって重心を前に持っていくことも考えたんですけれども可動範囲が狭くなるんでやめました。次に肩いきますかね。ライナーガオーと肩の接続は関節技に変えてあります。それと同時にライナーガオーの位置をちょっと上に上げたかったんで調節をしてあります。次に肩と胴体の接続ですね。よいこらちょっと元々の黒い部品を分割してあります。ここ分割することでライナーガオーと肩の接続を別々にしてあるんでライナーガオーが独立して動くという構造です。それからこ
この接続は 5mm に変えてあります。肩からの 5mm プラパイプで胴体まで串刺しにしてあります。ここはこんな感じでライナー側だけ独立して稼働させることができます。よいしょっと。次に腕いきますか。ここはね結構いじり倒したですよ。まずは肩の内部のポリキャップですけれども、元のポリキャップは使用しておりません。よいしょっと。はい、ウェーブの PC05 に変えてあります。ウェーブの PC05 をそのまま使うんじゃなくて、ピンを切り飛ばして 5mm の穴を開けることで使用しています。こうすることで保持力アップができるですよ。ここを保持力アップしておかないとディバイディングドライバーの重さに負けます。で接続は 5mm パイプを使用しています。それから肘関節ですけれども、ウェーブの PC03 に変えてあります。 PC03 に変えつつ穴側に瞬着を流し込むことで固めてあります。それから前腕はこんな感じです。これ何をやってるかというと、肘関節をど真ん中で2つに割って上腕2つを使って関節を構成してるんですね。でそれだと腕全体が長くなりすぎてしまうので、前腕にスライド機構を仕込むことで可動と見栄えの両立を図りました。腕が一番短い状態だとここまでしか肘が曲がりませんが、腕を最大限まで伸ばすことで、よいしょ、ここまで肘を曲げることができます。でここ可動に貢献しているだけではなくて、腕を伸ばすことによってですね、ヘル&ヘブンがかっこよく決まるという副産物もありました。次に下半身に行きます。ここを 5mm ポリキャップに変えたのは先ほど言った通りです。で腰を回転させた時に干渉する部分については全部削り落としました。元のキットのままだとね、ここまで回転できません。いろいろ干渉しちゃうんですよね。フロントアーマー、サイドアーマーに関しては昔ながらのスプリング接続です。最近だとあんま見ないですね、この接続やる人。懐かしい。ビヨーン。はい、こんな感じでアーマー類はブラブラとしております。次に股関節ですが、よっこらしょっと。まず腰の中の股関節見ていきますかね。よいしょ。ここに関しては完全に作り直しています。よいしょ。真ん中に使ってあるのは 6mm の例の変な形のポリキャップです。あいつを使って支持力を上げております。で足側には関節技を移植してあります。でこの中がどうなってるかっていうと、まあ何のことはないプラ板とプラ棒の組み合わせをちょっと作ってあるだけです。ここに 3mm ポリキャップでスタンド用の穴をこしらえてあります。次に足側の構造ですけれども、太ももの中はよいしょ、こんな感じになっております。腰と太ももの接続は先ほども言ったように関節技を円形のプラ板を使って無理やり固定できるようにしてあります。このね関節技、本当はカバーをつけて貧弱さを隠したかったんですけど、今回それをどうするかが思いつかなくて仕方なく貧弱なままにしてあります。でここには最初に紹介した変な形のポリキャップの改造したやつを使ってあります。これはグルンガストのランナーですね。一度太ももを貫通させて1精度を出した後に真ん中でぶった切ることで使ってます。めちゃくちゃ硬いです。こいつ接着が巻きそうになります。で膝側はこんな感じ。
ここはもともと変な形のポリキャップなんですけれども、それを肘じゃないですね、膝側に 5mm パイプを使うことで元のキットの構造を流用しております。よいしょ、すねを割るとこんな感じになっております。足首の可動を確保するために足首を延長しつつ可動専用のボックスというのを作って仕込んであります。これどうなってるかというと、例の変な形のポリキャップが入ったただの箱です。今回足首に関してはかなり延長してますけれども、これをやらないとですね、足首全く稼働しないんですね。というのも周りの部品との干渉があまりにありすぎる、設計がタイトすぎる。ネット上に落ちてる青島ガオガイガーを完成させた写真を見るとですね、だいたい足の裏が浮いてるんですよね。それはね、この辺のクリアナスが狭いのが原因で足首が全然動かないからです。箱の中身はこんな感じです。本当にただの箱組みの中に変な形のポリキャップを仕込んであります。足側にもね、変な形のポリキャップを仕込んで、ポリキャップ同士を十字にすることで稼働を確保してあります。よいしょ、こんな感じですね。この辺はね、1出し用のプラ棒だったりプラ板だったりします。ここまで足首長くしていろいろいじって、やっとこれだけの稼働範囲を得ることができます。いいですね。よく動きます。足首もうちょっと短くてもよかった気もしますけれども、後ろのキャタピラ部品との干渉を考えるとやっぱりある程度の長さは欲しいところです。足側のポリキャップはこんな感じで支持構造を作っています。この辺プラ棒で接着面積を稼いでますけれども、このポリキャップ保持力が尋常じゃなくてですね、接着面積を稼がないと接着したところから剥がれます。関節を動かそうとすると剥がれてしまいます。ステルスガオは何もいじってないです。軽量化とかも特にしてません。軽量化ね、めんどくささの割には効果が少ないんでね、今回は関節を固める方向で工作をしています。次にゴルディオンハンマーですけれども、よいしょっと。これはガオガイ側の腕の構造を変えてしまったので、それに合わせてマグハンド側もポリキャップを変更しました。6mm ですね、これは。変形機構に関してはね、今回完全に捨てました。変形させることもないやろなと。強度を稼ぎ方かったっていうのもあります。ここにはプラ板を蓋をして、ここと接続するようにしました。最終的には接着してしまいます。それからマーグハンドのハンド部分に関しても、元々の 3mm だと心もとないので 5mm のプラパイプとポリキャップに変更してあります。こんな感じでポリキャップは仕込んであります。ここも変形させる必要がなくなったので接着しちゃってますね。それからマーグハンドとゴルディオンハンマーの接続部分、ここもともとはね、保持する機構が何にもなくて、そのままだと持たせることが大変危ういので、こんな感じで接続ピンを追加しました。これがないとね、さすがに厳しいかなっていうのがあります。マーグハンドめちゃくちゃ重いんでね、これ単品でも。それからゴルディオンハンマーの柄の先端は、よいしょ、差し替え式にして長さを可変できるようにしてあります。特に意味はなく、なんか使うことがあるかもしれないなという思いつきでつけただけです。最後にマーグハンドのスタンド対応ですけれども、こちらのタイヤの中に 3mm ポリキャップをペコッとはめ込んだだけです。この部分でスタンド接続をしております。で、この蓋に関してはもともと 3mm 軸なので、こんな感じで蓋をしておくことができます。ちょっと軸が長いんで後でちょん切っておきます。大まかな改造が終わったところで基本工作に移っていきます。ヤスリでパーティングラインを消したり、
引けの処理をしたりですね、ステルスガオの引けが尋常じゃないんでね、ここは丁寧に処理をしておきましょう。あとは各種接着剤を使って合わせ目の処理をしたりですね。まあこの辺は特に見どころもないですしね、関節を作り終わった私は燃え尽きてるので結構適当にやってますので、さっくりと飛ばしていきましょう。次々。続いて塗装をしていきますが、いかんせんこのキットでかい、とにかくでかい。特にこのステルス顔なのでちまちまエアブラシでサフなんか吹いてられません。カンサフで一気に塗っていきます。ちなみに持ち手をつけるようなところがろくになくてですね、手に持って半分ずつ塗装するという二度手間を踏んでおります。で、持ち手がないということはどうやって乾燥させるかというと、こうです。塗ってない方の翼を積みプラに挟んで乾燥させます。ちなみにゴールディオンハンマーもなかなかの重量があるので、うかつに貧弱な持ち手をつけれないので、こうです。サランラップの芯をぶっ刺して持ち手にしました。塗装に関しては特に変わったことはしていません。ベタ塗りです。基本的なベタ塗りで全部仕上げています。一応塗装レシピなんか載せておきますけれども、まあ皆さん自由に塗っていただければと思います。私の場合は会社帰りで手に入れやすい塗料をメインで使っています。やった。俺はついにやったよ。20年以上前のトラウマに決着をつけることができたよ。ということで、青島のガオガイガ制作期間2ヶ月半かけて完成いたしました。股関節周りで一部妥協した点はあるものの、やった。俺はやりきった。もう満足だ。十分の出来になったと思います。俺が死んだ時はこれを一緒に焼いてくれ。ディバイディングドライバーについてもしっかり塗り分けをして作成しました。ディバイディングドライバーの重さで腕が垂れることも体が傾くこともない。よし。もちろんゴルディオンハンマーを装着することも可能です。ゴルディオンハンマーはスタンド対応したことで単品で飾ることもできます。ガンダムちっさ。もちろんヘル&ヘブンも再現可能です。いいですね。いい感じにできたと思います。最後に超ビビりながら撮らしたこちらのポーズで終わりにしたいと思います。ハンマーコネクトした時のポーズですね。この状態でもちゃんと自立できます。といった感じで自立と稼働をそれなりに両立した青島ガオガイガーを作ることができたんじゃないかなと思います。このキットを当時買った人は結構な確率で挫折してると思いますので、もし今この動画を見てもう一回作りたいなと思って手をつけていただければ私にとっては幸いです。その時にね、ちょっとでも参考になればなと思います。といったところで本日の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。また次回いつになるか分かりませんけれどもお会いしましょう。さようなら。